おはようございます、竹下敦です、今日はね3月22日今5時13分です、ちょっとね太ってきたんでダイエット中ですよくねこういう風に箸がねこうまっすぐこういう風に割れる時とこういう風に斜めに割れちゃう時ってあるでしょう。でこれでまっすぐ割れるとが良くて斜めに割れると運勢が悪い。これね嘘試しにやってみようか。割れるからほらね今割れたでしょ。確かに割れたでしょ。まっすぐこれね、なんでかっていうとね、木の芽、こういうふうに割り箸作るときにねこう作っていくわけですよ。でこういうふうに木を見ると筋が入ってるでしょ。でこの筋がまっすぐだとパカッて割れるのね。それが少しでもこう曲がってたりするとやっぱり曲がっちゃうわけ。でも俺たちはまあ、例えば食事に行ったとするじゃない、女の子と。その時に女の子の方にねこう箸が来たとするじゃん、2人に。したら箸を見て、あ、女の子の方の箸が曲がってる、曲がっちゃいそうな目のやつを出してきたなと思ったら、まずその店のやつがバカだなと思って、まあ使えない店だな、もう来ねえよと思うんだけど、その時に自分の方の箸を見て両方ダメだった場合ね、これ最悪のケースなんだけど、箸を落として、でお店の人を呼んでね、すいませんけどちょっと箸変えてもらえますかって言って変えてもらうのね、ちょっとまあ結構いい確率でね、そういうことを言うといい筋がねこうピッと取った箸が出てくるのね。でそれを女の子の方に、あ、いやこっち君使えない、新しい方だからって、で僕使うこっち使うからって言って、でそれでだ条件のいい箸ね、それでもやっぱりバシッてこうね、なんでこんなに綺麗な筋が通ってるのにまっすぐ割れないのっていうダメな子っているのね。そういう子は、ね、何やらしてもダメだってダメなんだもん。材料がいいのにダメっていうのはそいつ何やらしてもダメでしょ。だからね、もうそういうのはもう離婚すればいいと思うだから俺離婚したのかないや、その俺が悪いからですけど、はい、すいません、すいませんしか言うことに